見せていこう。非常にいいクロス見せていこう。大輔右足低いボール、どうだ、打てるか、草の池上の右足ですが、もう一度高木戻す、田中航左足、追いつきましたレノファ山口、最後はディフレクション、田中航の左足から1対1。じゃあこれ速いボールでクロスを上げて、まあ、中に高さがないのでこういう形ですよね。でこぼれたところ池上選手シュート、その後やはり遅いんですよね、出てくるのが大宮の選手がやっぱりプレッシャーに来るのが遅いので、今シュートを狙い澄ましましたよね。まあ、ただ真渡選手に当たってこれインサイドに狙ってるんですけどね、だから南選手もどうすることができなかったって感じですよね。奥抜きだ、奥抜き、尾中がクロスオーバー、左から低いボール、鎌田が中央に待っている、大永右足、ここはファールなく、その声援が大きく聞こえるゴールに向けてのキックになりますが、小野か真渡りか、真渡りが狙う、関そうですね、これ今のこれさっきのフリーキックなんですけど、これ真渡選手がもし関選手のポジションを見たら逆蹴ってたかも。逆転ゴールあるのか、レノファ山口 FC。 田中渡が左、高井一馬が右、田中またいだ、高井一馬2戦連続のフリーキック、レノファ山口が逆転です。そうですね、これ壁が割れてますよね。あの後ろに1人こう寝かしてることによって壁は上に飛んだんですけど、そのボールを見てないで飛んでるので、あ、そして変わったばかりの川面にキッカーを交代した、高いボール、どうする小野、自分で打つ、クロスバーを強烈に叩きました。これはいいシュートですよね、触ってますね、確かに。これを決めてきた中野誠也、どうする、丁寧に渡す、小島からヘディング、先ほど入りました山田です。お疲れ様。
シュートじゃないシュートはシュートですよね座れていいね帰るよっかうぇーオーハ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 ーお疲れ様でしたお疲れ様ですはいゴールシーンいかがですか振り返ってそうですね、まああそこのポジションでフリーになれたので、まあ、前半も早い時間帯だったし足を振っていこうと思ったので、まあ、相手に当たりましたけど枠を飛ばすことを意識して、まあ、決めれてよかったと思いますそうですね、まずはやっぱ相手は結構前から来るのでその部分でワンタッチで相手を剥がしたり、まあ、ボランチ同士でのパス交換で相手をはめに来させないようにっていうのは意識してやってました。そうですね、まあすごいやっぱチームの雰囲気も良くなってきてると思いますし、残りの試合、まあ1試合1試合まず勝てるように、またいい練習して準備していきたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。